ボンガとヘッセキッチンへようこそ。今回紹介するお菓子は定番中の定番ですかね、バナナシフォンを紹介します。通常のシフォンと作り方っていうのは全く一緒なんですけども、バナナの実を加えるので、通常シフォンは牛乳だったり水だったりを加えて生地の濃度を調整するんですけども、バナナを使ってそこを補って生地として成立させるシフォンケーキですね。シフォンケーキなのでふんわり感っていうのをしっかり残しつつ、でもバナナの風味はしっかりと残したレシピになってますんで、バナナのシフォンなので、チョコレートを加えたりだったりとか、ヨーグルトを足してもらったりだとかで、バリエーションも広いシフォンケーキになってますんで、通常のシフォンを作ってて飽きたというか、風味を変えたいなって思った時に作ってみてはいかがでしょうか。バナナも一年中手に入る果物ではあるので、作りやすいかなと思います。それでは早速、コモソン。では今回主役のバナナですね。一応バナナはグラムを限っておくんで、必要分測って使用してください。バナナは分量測ったら、フォークやあればハンドブレンダーなんかでもいいんですけど、可能な限り潰していきます。ではしばらく潰してですね、完全なペースト状になったら潰すのをやめて、ここも好み分かれますが、果実感残したい場合はちょっとゴロッとした部分があってもいいと思います。潰したバナナに牛乳を混ぜ合わせておきます。ここからは通常のシフォンと作り方は変わりません。卵黄生地を準備してメレンゲを泡立てて合わせていきます。で、卵黄生地に関しては、ここで泡立てるっていう書いてある本だったりもありますけど、ぶっちゃけここの合わせ方っていうのは適当でいいです。卵黄に砂糖、今回大白ごま油使ってますけど、サラダ油でもオリーブオイルでも大丈夫です。で、卵黄と油なので基本的にこれぐらいの1対1ぐらいの分量であれば、そんなに気を使って混ぜなくても綺麗に混ざってくれますので、では油まで混ざったら、こちらに先ほどの潰したバナナですね、こちらも全体が馴染むまで混ぜてあげて、もしここで塊が気になるようだったらしっかりホイッパーで潰してあげてください。ではバナナまで混ざったものに薄力粉を振り入れます。もし米粉で作りたい場合は同じ分量で米粉に置き換えてもらって大丈夫です。で、粉を加えたら結構しっかり練ってあげてください。粉の粘り気が出るぐらいまで混ぜてあげるとよりふわっと仕上がりますし、もちっとした食感も出てきますので、それでは卵黄生地準備できましたんで、あとはメレンゲを泡立てて混ぜ合わせていくだけですね。メレンゲは過去のシフォンケーキ作りでも説明してるんですけども、はじめ洗剤の泡ぐらい、ちょっと粗い泡が立つまで卵白のコシを切ってから、砂糖は一度に加えて泡立てていきます。卵白のトゥルンとした部分がなくなったら砂糖は一度に加えてしまって、でシフォンケーキはどうしても強いメレンゲを作りたくないので、一度に砂糖を加えることで泡立ちを抑制することができるので、ここからは何も考えずに泡立てていきます。だいたい持ち上げた時にメレンゲがピンと立たずに少し角が折れるぐらいの硬さになったらメレンゲは OK です。一応好みの硬さになったタイミングから1分ぐらい低速で混ぜてあげると綺麗なメレンゲになります。泡立てたメレンゲの3分の1ほどを卵黄生地の方に加えます。でシフォン作る時なんですけども、メレンゲを泡立て始めるぐらいでオーブンの予熱はしておいてください。今回は170度に設定してます。はじめに加えたメレンゲは気泡を潰してしまってもいいので、しっかり生地を緩めるのに使ってください。
で今回バナナのシフォンケーキなのでバナナの繊維が入っているのでバナナの繊維って結構水分を吸ってくれるので通常のシフォンケーキよりも硬い生地に仕上がります。で3分の1のメレンゲがあらかた混ざったらもう残りのメレンゲすべて加えてしまってください。でここからはなるべくメレンゲを潰したくないので優しく混ぜてあげます。で大体メレンゲの白い筋がなくなってきたところでゴムベラに持ち替えて、ボールの縁に残った生地を完全に混ぜ合わせるようにしてください。では全ての生地を型に流したら、こちらを170度に予熱したオーブンで40分ほど焼いていきます。でシフォンケーキの焼き上がりの目安は1回完全に膨らむんですけど、その後一瞬ちょっと縮むんですね。そこぐらいまで焼くと完全に生焼けの心配はなくなります。それでは焼き上がったら瓶などに差し込んで裏を向けて完全に冷ましておきます。では冷めたシフォンケーキ型から外していきます。今回はナイフとか使わずに手だけで型から外していきます。生地を外側から下へグッグッと押してあげると結構生地自体を潰してあげても大丈夫です。ここが外れたら横からまっすぐ押してあげて、なんとなく外れたらこれで肩から外れます。Of a lullaby. If I never see the light, I wouldn't care 'cause I'm so perfect right here. If I never